正直そのいや多分 LINE 変えたりとか電話番号変えたりとかいろいろしたとは思うんだけど、はいはい、でもねやっぱね、はい、俺はねその間 どこをどう調べてもやっぱ送ってないのよ何も。あ、有田さん送ってなかったんだ。実はね、まあ、まあでもまあ、いやそれは何かっていうと、はい、やっぱね、うん、なんかここぞとばかりにね、なんかそこでどうだとか言うのもね、なんかその兄貴面してさ、うんうん、なんかその今本当に人と連絡をあんまりしたくない人間だった時期に、その時期に先輩面して、お前どうなってんだよとか、元気してんのかとか、共に飯行こうとか言っても、なんかもうこういう時だけこう偉そうに出てくるのもなっていうので、ちょっと控えてって申し訳ないけどね、はいはい、多分変えてるから、うちの相方とかはすぐなんか連絡したらしくて、はいはいはい、でしたらなんか変えられてたみたいなこと言ってたけど、そうです、はいはい、かわいそう、上田さんはもう誰か分かんない状態で、誰ですかってそう返したんだよね、はいはい、それなんかブツブツ文句言ってたけど、はい、見ます、その番組見ます、怒ってる番組あの野郎って言って、いや、はい、心配に心配を重ねて送ったら誰ですかって、はい、割ともう全然分からなくなっちゃったんですよ。でもなんかほらなんかややこしいですか、 iCloud に残ってる人はちょっと昔の番号を経由できたりとか、なんかああいうのでもうぐちゃぐちゃになっちゃって、うん、もう何が何だか分かんなくて、あ、そういや、なんかちょっと、うん、ゴシップ的にどうなのよみたいな感じでね、うん、聞くのもどうかなと思って、まあ、俺はちょっと連絡を控えてたんだけど、いやいや、はい、だけどその間、うん、小島がね珍しくね、はい、例えばこんな風な状況になって迷惑かけますとか、はい、うん、復帰する時もいついつ復帰することになりましたんで、うん、はい、ご迷惑をおかけすると やってたよ、はい、それはあいつか、そうですね、一人一人頭下げてます。そうですね、ありがたいですね、うん、もうそういう、まあ、確かにそういう、ね、昔知ってるけどそういうことするタイプでね、全然だろ、でもう本当にいろんな人に頭を下げさせてしまったっていうのはやっぱありますね、うん、はい、小島はどういう、だからもういや正直さ、はい、まあ、今更だけどやっぱり俺ずっと渡部と一緒にいて、はい、とにかくもう小島も仲が悪かったから、そこの二人はさ、はい、なんだあいつみたい なもう服がダサいでもいいし、うん、はい、もう面白くない、いろんなもう悪口が出てましたわな、はいはい、それぐらいの言ってみればもう完全にダメ、あいつダメだよって言ってた人間がこう気づいたらこう渡部がダメみたいになっちゃって、はいはい、どういう関係なの。ご視聴いただきありがとうございました。アベマなら有田哲平の引退 TV の最新話が登録なし無料でご覧にいただけます。動画の続きはこちらをクリック。